はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。権現坂昇龍です。さあ本日なんですが、超重武者デッキ作ってきたんで、はい、ご紹介していきたいなというふうに思っております。俺超重武者結構好きなんですよね。こいつらめちゃくちゃそのデュエルリンクスっていうゲームで結構好きで使ってて、でちょっとマスターでも使ってみるかと思って作ってみたんですけど、ちょっと1個言いたいのは、こいつらマジ男の中の男デッキすぎて、あの相手ターンの妨害マジ皆無なんですよ。すごいね。あの超人武者一応全部テキスト読んだんだけど、こいつらマジで妨害しないね、相手のあの盤面を先行ゼロ妨害とか余裕であるんですよ。やばいよね。まあ一応やることはあるっちゃあるんだけど、ちょっとねさすがにゼロ妨害でね、あの勝てるほど甘くないなと思って、いろいろ工夫を凝らしてね、あのモンスター入ってるんですけれども、まずねシンクロモンスターたちがですね、基本的にね相手の効果を無効にするとか相手を破壊するとかあんまないっす。まあ一応破壊する効果は一応あの魔法トラップを破壊するっていう効果は一応あるんだけど、モンスターには基本的に触んないんですよ。もう戦闘しかしません基本的に。まあ打点は高いですよ、もちろん打点は高いですけども、あの妨害はしないので先行で立てるモンスターが本当いないんですよね。なので、今回は一応妨害の方法として、まあ、あの申し訳程度のハルドラと、申し訳程度のマシンナーズカーデル、そして申し訳程度の、怪奇怪獣ガムシエルを入れました。よくねあのデッキライフとか調べると、なんか列車と組み合わせたりとか、なんかそういう構築が あると思うんですよね。あのだから要するに超重武者だけだとさすがに戦えないっていうことなんでしょうね。でもそんなことは関係ない、俺は超重武者で勝ちてんだ、だから超重武者しか入れねえっていう、まあ超重武者しか入れないって言いながらね、なんか変なモンスター入ってんだけど、これ許してこのぐらいは。はい、でどういうねあのモンスターがいるかっていうと、シンクロモンスターね、まず武蔵ですね。はい、まあ、レベル5シンクロで、シンクロ召喚成功すると自分の墓地の機械図を特殊召喚サーチできるよっていう効果あるんで、これでまあシンクロのなんかその数を伸ばしていったりとか、まあ、次の後続を確保していく。あとは主典道中は、ハーピーの羽根暴起の効果を内蔵してますんで、まあ、ホトラップカード全部破壊できるよという効果。それから、忍び足、これはダイレクトアタックできるよっていう効果ですね。あの打点を半分にしながらね。で、効果で破壊されると次のスタンバイに戻ってくれるよっていうことで、効果破壊耐性も一応ありますと。で、このね、サルトビ、これはね、魔法トラップカードを、500番与えながら破壊できます。サイクロンですね。500番与えながらサイクロンができる。で、こいつで破壊したカードをこのスサノオっていうモンスターでパクります。超重武者っていうのはやっぱ特徴があって、デッキとして自分の墓地に魔法トラップカードが存在しない場合っていうテキストがすごく多いんですよ。これ原作でもそうだったんですけども、魔法トラップカードが自分の墓地にない時に効果が発動できるモンスターがすごく多いんですよ。だから魔法トラップカードを入れちゃいけないですよね基本的に。まあ、石化の光とかだったら入れてもいいと思うんですけど一応。ただそうするとちょっとスサノオの効果死んじゃうんで、スサノオ効果どういう効果を持ってるかっていうと、一旦に一度で自分の墓地に魔法トラップカードが存在しない場合、相手の墓地の魔法トラップをパクってセットできると。でこれを使えると、自分のカードのようにね。だから例えば死者蘇生とかライトニングストームとか相手が使ってきたら、まあ、それをパクって使うこともできるということで、これを使いたいんだけど、この効果を発動する場合、その要は魔法トラップ入れちゃうと死んじゃうので、これがね弱いところでもありますよね、超重武者のね。魔法トラップカード入れられないと、要はハーベルハネボーキとかなんだライトニングストームとかそういうカード入れられないと。でさらにもっとやばいのは、もうねスキルドレインとかやられるともうね終わるんですよ。スキドレを対処できるのマジでパンクラトップスくらいですねこのデッキマジきついっす。はい、まあ一応ね、まあそういう弱点があるっていうことは念頭に置いてみてください動画を。で鉄道王はレベル12のねシンクロモンスターなんだけど、こいつは手札を2枚まで捨てると捨てた数だけ相手フィールドのカードを破壊できるってことで、一応こいつが破壊です。ただ別にフリーチェーンで発動できるわけじゃないんですよ。だから先行で出してもあんま意味ないんですよね。はい、いやーこいつら残念な効果してるよな打点高いけどな、俺は好きだぜこういうモンスター。ほんで、あとはですね、一応レベル4が並ぶんで、サイレントナーズアークナイトとか、バグウスカとか、あとあのアーゼウスが入ってるんですけど、あんまり使わないですね。でこのねカカシーがめっちゃ強い、これがすごい強いですね。超重武者モンスター1体で作れるリンク1で、攻撃力が0です。自分の墓地に魔法トラップカードが存在しない場合、このカードの戦闘で発生する自分のダメージはゼロになるっていう効果と、自分の墓地に魔法トラップカードが存在しない場合、手札から、モンスターを捨てると自分の墓地の超重武者を特殊召喚できる。何でもこれが要は1回死んでしまった、
超重モンスターたちを1体で蘇生できるんです、実質。これが強いんですよね。なんでこれはもうガン詰みです。はい、でメインデッキ行くんですけども、メインデッキはね、もうね、あのデュエルリンクスとかとあんま変わんないんだよね、やってること。バスターガントレットは一応あの守備力がめっちゃ上がるっていう、手札誘発なんで一応1枚サーチできますから、あの超重武者っていうのは第8とかから持ってきて仲裁とか、あと岩投手とかでサーチできるんで、一応ピン刺しが結構ね仕事してくれるんですけども、ダブルホーンは、装備すると超重武者2回攻撃っていう効果で、仲裁は、リリースすると超重武者をね、リリースすると好きな超重武者を持ってこれるよって、デッキから、デッキから特殊ができるよっていう効果で、ホラガイは、魔法トラップがそんなにしなければ、特殊ができるよっていうレベル2のチューナー、これがまあ一番強いチューナーですかね、特殊感できる条件的にね。で、魂、これは相手のモンスターをなんか超シンクロできます、超融合みたいなんで超シンクロできます。このモンスターと相手のモンスターで、シンクロ召喚ができるっていう、まあ、例えば相手のモンスターを怪獣でしょって、画面シエルでしょって、でそのモンスターと魂で、シンクロ召喚してレベル10の、スサノオを出したりとかっていうことが一応できます。あと拳ね、拳は一応特殊化できないんだけど、墓地からこいつをシンクロ召喚モンスターのレベルを1個下げることによって特殊ができるんで、例えば、レベル7がいるときにこいつを特殊召喚するとレベル8のシンクロができるようになるし、レベル8がいるときに、こいつを特殊召喚するとレベル9のシンクロができるようになるしっていう感じで、レベルを1個ずつ上げてシンクロ召喚できるんで、これかなり強いですね。で影防止はね、自分をリリースすると手札から超重武者モンスター1体を特殊召喚できるよっていう効果と、あと自分のフィールド上のね超重武者モンスターの、効果の対象になったときに対象耐性を与えて、こいつを除外することによってその対象に取ったモンスターとか魔法トラップカードを破壊することができるんで、かなり強いですね。で、グロープ、あのね、先行マジで超重武者やることないんで、これを墓地に落としとくくらいです、メインギミックでやること。あ、これ何するかっていうと、あの相手のモンスター直接攻撃宣言時に墓地のコマンド除外すると、攻撃してきたモンスターの打点をゼロにしながら、デッキのトップの、モンスターめくって、それが超重武者だったら手札に加えるっていう効果なんですけど、マジでこれくらいしかやることないんだよね、リンクスと変わんねえよっていう。はい。で、心構えは、ダメージを与えられたときに手札から特殊感できて、特殊感したターン戦闘効果で返されないよっていう効果ですね。で、ティンコビンビンさんは、墓地から超重武者特殊感できるんですよ。召喚特殊感成功した場合に。こいつで、モンスター普通を増やして、シンクロのレベルを伸ばしていったりとか、あと、まあ、カカシエのコストにしたりとかっていう感じですね。はい。これが最強。で、岩投手は、墓地を食らえると、超重武者何でもサーチ。これはまあ、一旦自動制限ないんで、これめっちゃ強い。で、磁石も同じような感じで、このティンビンと同じ感じで展開力を上げるカード、手札から、レベル4以下の超重武者モンスターを特殊ができるんで、磁石から、まあ、第8出したりとか、磁石から、レベル2の魂出したりとかして、まあ、あの展開伸ばしていくっていう感じですね。で、パンカートップスは、まあ、基本的にその場が空くんですよ、そんな展開力ないんで。なんでパンカートップスで相手の、まあ、スキルドローンに割ったりとかいうことができるから一応1枚で、ビッグ弁慶はこれ、完全に仲裁で出してくる3500打点っていう、しかも、まあ、ゴンゲンザカといえばビッグベンケみたいなところあるんで、これ1枚。で、画面シエルは怪獣として相手のモンスターをしょれるように2枚と、これ、マシンナーズカーネルね、これね、カカシーのコストで墓地捨てれるんですよ。で、超人武者って地属性機械族なんですよね。もうね、相手ターンの妨害マジなさすぎて、こんくらいしかやることないっていう結論に僕は至りました。カーネル君は、相手自分ターンに自分のフィールドの機械族モンスターの一体対象にとって、その機械族モンスターとその攻撃以下の攻撃を持つ相手フィールドのモンスターを全部破壊すると、だから自身を対象に取れるんで、自分を破壊しながら相手のモンスター3000以下のモンスターを全部破壊できるっていう効果と、これどうやって起動するかっていうと、これね、墓地から蘇生できる効果ってね、このカードが墓地させる状態でカーネル以外の自分のフィールドの表側表示の機械族地属性モンスターが戦闘ここで破壊されると特殊ができる。これがカカシーの方と相性がいいんですよ。あのカカシーで、まあ、カーネル捨てて、でカーネル墓地置いといて、で相手団になんかその超重武者が破壊されたらカーネルが出てきて、でカーネルが怒ってふざけんなーっつって、カーネル自身を破壊することによって相手のモンスターも全部ぶっ破していくっていうことができるから、これはね、正直サーチがなくてないんだけど、3枚入れといてもいいかなっていうレベル。カカシーが結構簡単に出せるから。はい。そんな感じですね。はい。まあね、ちょっとね、超重武者デッキ組んでる方はね、ぜひね、ご意見をください。これ、どうやって戦ってるのかちょっと全然わかんない。俺はこれが原価だった。うん。早速やっていきましょう。デュエル。このデッキ、先行も後攻も妨害ハルドラしかないからね。
そんなデッキ、そんなデッキあるって感じだけど、マジで春裏しかないから、このデッキ。やばいかな、これ、このデッキ。第8で、はい。第8ちゃん効果発動しない。で、第8を縦にしていくことによって、何らかのモンスターをサーチすることができちゃいますの効果。はい。これやばい。これやばいな。マジやってることデュエルリンクスなんだよな。完全に。これマジで、やってることマジデュエルリンクスと変わんなくね、これ。これ今からやろうとしてるの、第8から、仲裁と、この、何謎のモンスター出して、で、これで、仲裁リリースして、あれですからね、シンクロして、チューナーと、レベル4、レベル3か、レベル3とレベル4で、レベル4じゃない、レベル3とレベル2で、シンクロしようとしますからね、僕。これ、やばくないこれやってるの。いや、でも、マジで、一応、その、超獣武者っていう、モンスターの、テキスト全部読んだんですよ、一応。一応、全部読んだんですけど、全部読んだ結果、妨害なかった。なんか、男の中の男のデッキすぎて、このデッキ、マジで妨害なかった。本当にこれ、グローブと、これでこうして、グローブを墓地に送っておくしかない、これ。マジマジマジ、これマジなんだよ。なんか、相手のターンにね、まあ、一応、サルトビーとかは、一応、魔法トラップ破壊するよっていう効果持ってるやつはいるんですけど、なんかまあ、いわゆる妨害だよね。相手の展開妨害するモンスターを破壊するとか、その効果を無効にするとかいうモンスター、マジで誰もいないんですよ。あ、これカーネルいいね。カーネルはね、この、ね、唯一のね、妨害だと言ってもいいね、これ。まあ、超常武者破壊されたら墓地が出てきて、相手のカードを破壊できるかもしれないんで、だから入ったんです、これ、3積みです、なんなら。もう引きたいから。こうですかね、だから。で、順番は、こうですかね。うん。こんな感じでしょうね。これで、次の後続を確保しながら、うららで相手の展開妨害して、で、まあ、破壊されたとしても、グローブで耐えて、で、カーネル君を墓地に落としながら戦っていくっていう、この謎デッキね、これ。はい。これが最強の超獣武者展開。これ今、最強展開してます。自分。強欲で金満なツボ。全然無理。全然無理。全然うらら。何デッキだろうな。合金ってことは、エクストラデッキを使わないデッキなので、まあ何でもあるんですけど、まあエルドリッチとかだったら嫌ですね。エルドリッチが一番嫌。エルドリッチ、次、時点なんだろう。合金使うっていうと、なんか環境デッキという。あー、嫌だね。嫌なんだよ。嫌なの、これ。もうなんか、もうスキルドレインとか打たれたらもう地獄ですよ。ちなみに。いや、もうそれはもういいかも。なんか別にいいや。そんなもん別に墓地の裏でもそんな困んねえわ。なんなら殴ってこい。グローブのテキスト読まずに殴ってこい。エルドリッチはね、墓地からねカード除外してくるカードもあるからね、あれがめんどくさいけどね。でエルドリッチの効果で自分を手札に戻しながら自分が3500になってなんかぶん殴りに来ると、ぶん殴ってくれると一番嬉しいな。わっけーどがめんどくせえんだよな。わっけーどが墓地カード除外してくるからマジめんどくさいんですよ。これ殴ってきてくんないのはマジわかりて。ここで殴んないはマジでわかりて。でも殴るよね、さすがに。殴るよね。来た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 。よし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 。攻撃力ゼロのエルドルッチは倒せる。あのセットカード3枚怖えなぁ。スキドレはちなみに世界が終わります。モンスターしか入ってないんで、スキルドレインを割るカード、モンスター効果しかないんですよ、結局。もうマジでスキドレは終わります。スキドレも終わるし、まあ、いろんなカードが終わるよね、基本的には。いろんなカードが終わる。これ、ティンコビミ行こう。ティンコビミ召喚。神戦くせえな。神戦くせえな。これ神戦くさいね。これ一回殴った方がいいかな。神戦だったらマジでめんどくさいっていうか、多分神戦ありそうでしたね、チェーン的に。召喚してすぐの効果の発動の前に、相手のチェーンがあったんで、カードの。これ多分相手の伏せカード、神の宣告があります。
なので殴ります。これは800で殴るのマジ。いやでもこれこうするしかないよね。神聖あるんだってこうするしかないでしょ。多分あると思うんだよね。で根気サドルはいいわ。根気サドルで選んで除外してくるのはまあしょうがないよね。これはまあどっちにしたってしょうがない。これははい。で、あ、それまあはいはい破壊されるのね。オッケー、それはオッケー、しょうがないて多分ね。でもう一枚ワッケロでしょ。もう一枚でもワッケロで、でこれで一回ちょっとリンク召喚までさせてもらって、これでまあここ止められるかな。ここ止めますかね。まあでも俺だったら止めるな。でカカシーし、リンク召喚でカカシー効果増したんだけど、なんかある。ほらね、やっぱりあんのよ。まあ読んではいたよ、読んではいたけどどうしようもねえ。今の結局さ、まあでも神聖で踏みに行った方があったかな。まあでもどっちしても同じっすね。神聖があったので、まあ、今神聖だったから何したところで神聖は無理だな。神聖は無理。まあそれはしょうがない。もうなんかいいようにしてくって感じだな。いいようにしてくって感じじゃないけど、でも、まあ、このトラップカードたちが墓地行かないからアドバンテージ稼げないので、まだ大丈夫ですね。多分まだ耐えてるとは思う。で墓地カードで一応除外されて一番鬱陶しいのはまあチューナーかな。まあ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 多分まあこれでレベル5が2体で、まあプレアデスなり、そのビマナなりなんなりなんか出てくるとは思うんですけど、まあ、多分ねこのモンスターたちが墓地に行かないので、まだ多分ねセットカードがね増えることないと思うんですよ。愚かな埋葬はちょっと一回止めよう。一旦止めて、エルドリッチは1体までにしといて、はい。で、ここであいつで攻撃力ゼロなんで無力なんです、ほとんど。あのゴミは、あの攻撃力ゼロのゴミはほっといて、まあこのレベル5、2体がどうなるかですね。あとはプレアですね。オッケー。でもね多分ねこれで止まるんですよやつは。まあも、まあ、エルドロチって戻さないと思うから、オッケーオッケーオッケー。そうやね。で2500でぶん殴る、まあこれはもう受けざるを得ない。はい。でやつの効果は対象に取るんで、影防止で無効にはできるんですよね。影防止で無効にはできる。考えましょうか。まあ、とりあえずこれ召喚は絶対そうで、召喚効果第8で守備表示になる。ここで何持ってくるかなんだよな。これ何持ってくるかは結構むずいっすよ。結構むずい。これいやー、これこのターンでぶっ殺せねえかな。これなんかワンチャンこのターンでぶっ殺せねえから、なんかちょっとテキスト読まないでこのプレアデスが効果使ってくれるっていうのを祈っていこう。一回超重武者第8、1体でリンク召喚、カカシでカカシーリンク召喚ねえ、カカシーの効果発動したいんだけど、なんかある。来た。え、これカカシーだよ。対象いけるぞ、いけるいけるいける。よし、超重武者影防シーの効果発動、相手の対象に取る効果を無効にし破壊することができる。ダーン、よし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 、オッケー、来た。これは来たぞ。でだな、カカシーの効果発動、カカシーの効果で1枚手札を捨てることにより墓地から、これティンコビンビンだろ、これティンビン出して、はい。でティンビン効果、特殊召喚に成功した場合墓地の超重武者を創生できるから、これで仲裁を蘇生して仲裁装備じゃねえか。来たか、これワンチャンあるぞ。相手のライフは残り4000、相手のライフは残り4000か4000。これこうすんだろ、でここにつけんだろ、これここにつけるな。これ待てよ、ちょっとゴンゲン坂の魂のカード活躍するな、これ。これ来たぞ、行け超重武者ビッグペッグ。このモンスターはフィールド上に存在する限り、全ての超重武者は守備表示で攻撃することができる。守備力を攻撃力として換算してな。行くぜ。そしてダブルホーンの効果により、このモンスターは2回攻撃することができる。行けビッグメイク2連打、いけ、ティンコビンビンでダイレクトアタック、うん。魂すぎる、あまりにも魂、これは激闘すぎた。
男のデュエルを見せてやろうじゃないか、君たちにな。男は黙っていこうかね。不動のデュエル、不動のデュエルというのがどういうものなのか見せてやろう。ちなみにこのデッキアホみたいに弱いぜ。何もしてこねえだと、てめえ舐めてんのか。不動のデュエル見せてやろうか。じゃあちなみになんですけど、このデッキ、まあちょっと多分デッキ解説の方でもなんか説明してる気がしますけど、先行ゼロ妨害なんですよ、基本的に。基本先行ゼロ妨害。超獣武者モンスターって、その相手の妨害をするモンスター、マジでゼロ引きなんですよね。で、しかも、なんかその超獣武者しか出せねえみたいな、まあ、そういうね、縛りも結構つくんで、だいぶやばいっていうことだけは言っとくわ。ああ結構やばいでしょ。結構ね、やばいんですよね、これ。どうしよっかな、これ。中内ないと話になるんで、こうですかね。で、一応、かかしい効果使って、で、カーネル墓地送りながら、グローブを特殊召喚して、で、これで、仲裁出して、で、ここに装備して、はい。めちゃくちゃ強引じゃない？超強引じゃん、こいつ。やってること。で、仲裁の効果で、デッキからチューナー出してくると。はい。で、マスターデュエルで超事務者使ってるやつ見たことないからな。マジで。俺以外いないんじゃねえかなっていう。ちょっとなんか、使ってる人いたら逆に教えてほしいレベルでマジで合わないけどね。ここは一回拳いいか。あんまり、この、グローブの、 デッキトップ操作意味なかったな。特殊召喚してくるから。まあいいや。で、これでですね、一旦武蔵ですかね。はい。で、回収は、回収はしなくても、まあまあ、した方がいいか。一応するな。で、武蔵からの、あ、これもう一回使えるのね、グローブ。グローブ、これ、あれね。単一ないやつね。なるほどね。OK。で、仲裁を引っ張ってきて、あ、これはいいんじゃない？割と。先行展開してはね、なかなか強い方で、これ。これで先行展開強い方で、マジ。嘘やろ。嘘やみたいな話あるけどな。これで強い方でやばいな。磁石はまあトップでしょうね。これな、多分ね、怪獣一応用意しといた方がいいから、こうでしょうね。次のトップ磁石引いて、殴ってきたグローブで引いて、で、怪獣も引けるみたいな状態にしといた方が、多分、回答に合ってる方もいいと思う。で、これでは仲裁は何もしなくていいから、これでバトルかな。これ、純正で組んだらこんだけ弱いのやばいな。マジやべえな。このデッキマジやべえわ。多分、なんかもうちょっとなんかその列車とかと混ぜるのが一番いいと思うんだけど、その列車混ぜると列車に侵食されるのよ。その列車でよくねってなっちゃうんだよね。なんかその超重武者出すよりも、スペリオルドーラ出せみたいな話になっちゃうから、ちょっとそれはね、いただけないなと思って、カーネル出張ぐらいに抑えてます。ほぼもう超重武者しか出せない意気込みで私、このランク戦臨んでますんで、はい。まあ、なんでかっていうと、男の中の男なんで僕は。え？やめろ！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 いやでも本当に怪獣多いっすよね。やっぱこんなに怪獣飛んでくることはあんまないと思うんですよ、普通だったら。やっぱその、一戦しかないから高校結構やっぱ取らされるし、まあ高校に強いデッキっていうのがやっぱ重要だっていうのもあるかもしれないですね。この2200ぶん殴られるの結構きついけど、2200ぶん殴られてもまあ8000は削るけど、まあ9000、多分なんかレベル8に2体並んだところで多分ね、ヌメロンドラゴンぐらいなんですよ。だから9000くらいだから、まあ、多分ね、8000は耐えると思う。グローブいるしね、そして。直接攻撃やったらグローブで守ればいいから。耐えれる。大丈夫。なんとかなる。で、あ、サンダルフォン。めんど。めんど。くそめんどい。電光石火も全然刺さない。なんでかっていうと、魔法トラップカードガチで0枚だから。このデッキ。まあ、ちょっと皆さんだったらね、デッキレシピ見ていただいてると思うんで、多分大丈夫だと思うんですけども、このデッキ魔法トラップカード1枚も入ってるんですよ。まあ一応でもあれか、パクって使うかもしれないから、ちょっと刺さるは刺さるか。
これはまあ使うしかないですね。グローブの効果とグローブの効果によって磁石を手に加えてお前の打点をゼロにしていく。さあグローブの効果でお前の攻撃がゼロになってしまったぞ。なんかあるな、何らかの効果があるな。なんだこれは。まあサンダルフォン結構きついのでサンダルフォンを一回しょってですね、まあ、でもサンダルフォンの効果適用されてしまったから、アーゼウスかなんか出てくるんだよなこれ多分。でもアーゼウスは別に、あ大丈夫、はい全然いい、ワクワクアーゼウスは全然いいや。あのなんでかって次のデッキトップみんな何にしたか覚えてるか。そう、遊戯王が上手すぎて俺はトップ操作をしておいた。もちろんガメちゃんなんだよね。ガメちゃんなんだよね。消え失せろ、そのなんか謎のロボット。おらおら。怪獣大決戦、怪獣しか出てこん。ほんでどうやって展開し、5700ワンチャン勝てそうだな。5700ワンチャン勝てそう。磁石から展開したらいけそう。磁石から磁石効果でグローブイ5700か、5700ちょっと足んねえな。一応そのバスターガントレットを持ってこれると来れればいけるかなと思ったんだけど、 2800×2 足りねえな。ちょっと待ってくれ、どっちの方がいいんだ、こっちの方がいいか、こっちの方がいいな。で装備して、で仲裁効果で、そうですね、まあ単純チューナーか、まあこれは普通に影防止でもいいしチューナーでもいいし、どっちでもいいか、こっちでいいか、あ影防止のやったらまあ、まあ、いいか、どっちも同じだ。影防止だと対戦、ああ影防止のやったらまあ、いいや。でこうして、はい、で武蔵出すでしょ、で武蔵で帰ってきて、はい、おい、で効果発動をで対象に取るカードをチューナーにして、いやこれバスターガントレット巻き込んだらなんかいけそうだったな。展開ミスったかもしんねえな。これなんかワンチャンワンキル取れるかもしれない。これ何これ、ええこれもしかして、えここでチェーン発生すんの。えこれもしかしてさ、えこれアルマゲドン、これある、これ手札アルマゲドンじゃね。待って、ガメラ、2体出した、3、4、今これ5回目だな。やべえ、これ相手これ隕石あるわ、やばいやばいやばい、ちょっと隕石はやばい、やばいな、隕石はやばいな、隕石なんだったね。これ何も展開せず、これバトルじゃねえかこれ。一回殴ろう、多分隕石だね。レベル8残しとくとちょっとやばいので、レベル8殴ろうとしましょう。レベル8は殴りに行きますよっていうちょっと脅しをかけて、あー殴れるんだ、殴れるんだ、殴れるのか。じゃあエンドかな、じゃあエンド で相手は隕石だと思うんです。あれもう一枚いってるだろう、っていうかまあ一枚、もう一枚が何かなんですけど、あーまあ ですよね、知ってました、全然知ってた。これもうちょっとなんかラグ隠してくれるとな、いいんだけどな。これコナミさんにちょっと言いたいんですけど、これなんか変になんかラグがその自動的に生まれるような、まあ、これは出してもあんま意味ないか。あ一応でもリンク召喚は残ってるか、これリンクしたらワンチャン出てくるか、横並べといた方がいいか、どうせ開示されるんだろうな。いや多分何もしなくていいや、グローブいるし、グローブに絶対的信頼を置いてるんで僕は、はい、グローブっていう最強モンスターに絶対的信頼を置いてるんで、多分ね耐えます。あそしてマジでこのニビルの分かっちゃうんで、ラグでニビルがあるかどうかが、だから多分ねランダムラグみたいなやつ発生させた方がいいと思う。このゲームラグが多すぎてちょっと分かっちゃう俺。まあこれはねデュエルリンクスっていうねゲームをね死ぬほどやってきた皆さんだったらね多分ねよくご存知なんじゃないかなと思うんですけども、機械のラグで絶対何があるか分かっちゃうんですよ相手の手札に。なんならデュエルリンクスっていうゲームは右上の方に砂時計っていうのがあって、なんかそのラグ以外に判別する要素もありますからね。はい、
あのゲームカードゲームじゃないですから、あれカードゲームの様相を呈した砂時計を読むゲームですかね。はい、砂時計ゲー、これは56だから、あとはおてんてんビンビン君を出して、おてんてんビンビン出して、で、まあ、展開していけばいいか。これ多分なんとかいけそうだな。おてんてんビンビン出す、でおてんこビンビンの効果によって何出しちゃいいんだこれ。チューナーしかいねえのかチューナーしか、まあでもさすがにレベル4か。これレベル4出して442だな。442で10いこう。10シンクロ していこう。グローバーまだ生きてるから多分大丈夫。あ、勝った、謎にやったぜ。なんかな、展開悩ましいってごめん。いやー、このデッキやっぱりあれだな、ランク戦で使うデッキじゃねえなランク戦で使うデッキじゃねえわ。あ、それだけは言える。どういう環境で使うかどうかとかはちょっと置いといて、マジでランク戦で使うデッキじゃねえ。なんでかっていうと、マジで誰にも太刀打ちができん。やっぱちょっとあれだね、その超重武者自体のその妨害性能がなさすぎて、耐性もないからあんまり、なんかほんと秒殺されるんだけど、マジでやばいわ。トリックスターやばいな、これ一生バーンしてくるやつやん。なんかあのバーンダメージがエグすぎて、なんかあの手札入れ替えるみたいなカードリミット1になってましたもんね、マスターでもね。今 OCG だとなんだろう、ちょっと俺もトリックスターデッキはね、組んだことないので詳しくはないんですけど、まあ、とりあえずその相手がにドローめっちゃ刺して、なんかめっちゃなんかチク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 攻撃してくる、なんかやべえやつっていうことだけは知ってます。やばいやばい、なんか悪夢の拷問部屋とかいうのが謎のカード2枚も発動してのやばそうじゃね。これもしかしてさ、これバーン全振りトリックスターみたいな感じ。やば、まんじゅしか3体はやばい。死ぬ死ぬ死ぬ、痛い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 、うざ、これ何悪夢の拷問部屋って。悪魔の拷問部屋の効果以外によって相手ライフに戦闘ダメージを与えると、相手ライフに300ポイントのダメージを与える。なんだこのクソカード、何このチェーン12ってどういうこと。いったやばいやばいやばい、ちょ右見て、カオスソルジャーさん、カオスソルジャーさん300ダメージ与えられすぎ。ちょ右のなんかそのなんかそのポップアップみたいなやつやばいってこれ。ちょやばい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 、おいやめろ、そうかにしとけバカ誰が、何してんのお前。ちょやばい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 、シンプルにやばい。ちょっと待ってこれまた同じこと起きるの。いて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 、やめろ、逃げろカオスソルジャーさん、やばいって、残りライフあと800しかないって、嘘。クソゲーオブザイヤー受賞できそう。